皆様こんにちは。こんにちは。今日は山本オートマチックイベントを皆さんお越しいただきましてありがとうございます。主な司会進行はオートマチック委員会の司法書士の私西垣が務めさせていただきますのでよろしくお願いします。先生もよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、はい。では、早速スライドを皆さんと共有をしていきたいと思います。はい。本日は2023年24年合格目標の初学者対象コースということで、山本オートマチックでゼロから始める司法書士への道ということで皆様よろしくお願いいたします。それでは先生早速、今日の内容に入っていきますので、はい、よろしくお願いします。はい、まず最初は初学者対象コースということで司法書士試験について、ざっと説明をさせていただきたいと思います。ご存知の方は、すいませんが再確認ということで、まずこのように司法書士の試験科目 と、実務との関係についてを簡単に表でまとめたものになります。まあ、これパッと見て分かりますように、皆さんがこれから試験で学習する科目が、まあ、本当に、かなり実務と直結しているということになります。まあ、例えば直近で、学習する民法とか、については不動産登記法なり、いろんな裁判ですとかね、成年後見とかいろんなところに、結びついています。はい。まあ、一番下にもありますように、司法書試験は合格後すぐに実務でこう活躍できる能力が備わっているかを見極める実務化登用試験と言われています。なので試験科目と業務が直結していると。まあ、この実務化登用試験、やっぱりこの一番色濃く出てるのが、まあ、司法書試験ってよく言われてますけど。そうだね。はい、まあいろいろありますけど、まあ実務に直結してる、うん、まさにそういう感じですね。やっぱり勉強する内容は、はい、もう本当にどれも無駄にはならないっていう感じですよね。まあ、だから一応その司法書試験合格のところまで行けばとりあえず最低限の仕事はできますね。そうそうそう。まあ、ちょっとこう、実務ならではの話っていうのもあるんだけど、まあ、それはちょっとちょこちょこ先輩に聞きながらみたいな感じで、まあ、発信往来はではなってますね。そうですね。はいはいはい。で、司法書試験とはということで、一応流れとしては筆記試験、はい、で口述試験で最終合格とあるんですが、はいはい、まあ、口述試験はもうほぼほぼ、まあ出席さえすればよほどのことがない限りは大丈夫と言われているので、やっぱり勝負は筆記試験と。まあ筆記試験でほぼ決まりで、はい、まあ、筆記試験合格すると、うん、まあまあそれもほとんど我々は合格者として扱っていてっていう感じですね。ただまあ試験としてはその後口述試験合格して初めて最終合格ですので、2段階目があるんですけれども、まあ、この口述試験はまあそうですね、うん、まあ、先ほど今お話があったように、まあ、出席というかその試験を受験さえすれば落ちることはまずないというふうに言われております。そうですね。はい、ですので、はい、まあ、ほとんど答えられなかったとかね、ようなことであったとしてもですね、まあ、要するに、まあ、落ちることはないというか、まあ、その、法務局、まあ、その、受験地の法務局のね、うん、職員の方が試験官になってるんで、はい、そのあたりのところがね、落とす試験ではなくて、うん、そうか、今度、うちの法務局にはこういう人が来るのかなっていう、その顔合わせみたいなイメージがちょっとね、ありまして、口述試験で落とすっていうとね、やっぱりね、法務局の職員さんが落とすっていうのは基本的にやっぱり差し障りがあるんじゃないかと思って、口述試験で落とすっていうのは例えば司法試験なんかだとあると思うんですけど、うん、ああいうものっていうのは学者が試験官になるんだよね、うん、だからそこまで行って初めて落とせるんじゃないかっていう気がしますね、うん、なのでまあ口述試験は基本的には落ちない、うん、で過去は公示試験受けなかったっていうと落ちるんですよ。行かなかったっていうさすがにね、あれですね。ただそれもね、本局の方でね、救ってくれるんですね、うん、なぜ来なかったのかなっていう、向こうは不思議なんですよ。だからね、これほどの司法試験ほどの難関試験のね、筆記試験に合格しながらなんで口述に来なかったのかってことでね、いろいろ事情を聞いてくれるんですね、うん、で私が過去知ってる例ではその口述試験が受けられなかった方っていうのが女性でね、うん、なんと口述試験の日に出産日だったっていうのがあるんですよ。これと筆記試験と口述試験と中3ヶ月だから、まあ、かなりこのお腹大きい状態
い引きを受けたんだなと思って、すごい話だと思うんですけどね。そうですね、そういう時はさすがにこう受けられない、ね、それはね受けられなかった、だけど、翌日のね、翌年の筆記試験合格の資格をくれるんですよ、うん、免除になりますね。そう、だから翌年口述試験に行けばそこで合格できる、はい、ということでね、まあ、だから口述試験はあんまり心配じゃなくて、うん、まあ、やっぱり筆記試験パスすればそれだけこう実的な能力はまあかなり担保されるということで、うん、そうですね、だからまあちょっと口述のはね、あんまりねこう喋るの苦手な人ってこと、まあ、特にだから口述試験対策とかって、うん、まあ、一応形式的にはね、筆記試験合格の後、まあ、口述試験対策のなんかちょっとっていうのはなくはないんですけど、まあ、あの形だけやってるような感じではありましてですね、みっちり口述試験対策をやらなきゃいけないっていうのはないです。そうですね、はいはい、ですからまあ皆さんが全力を注ぐべきは、まあ、この筆記試験の突破と、ね、いうことになります、はいはいはい、そこで OK、はい、でこちらちょっとデータになるんですが、近年の受験者のデータということで、はい、まあ、これは2021年までということになってますが、これは申し込み者に対しての受験者数ということになります。今年は少し増えまして1万2700ぐらいがね、実受験者ということで、申し込み者はね1万5000超えているぐらいでね、また最近は少し増える増加傾向にあるなというところなんですが、まあ、ちょっとコロナの、ね、影響もあったんですが、まあ、近年はこのように合格率はだいたい 5% 前後ぐらいで推移していると。ありましたね、やっぱり最終合格者数をね、やっぱり当局の方で600人ぐらいは年々ね、うん、新しい司法書士を輩出しようじゃないかっていう意図が見えますよね、これ見てると ね、はい、なので受験者数の低下に伴って、合格率は増えてきていると、うん、で、2020年に受験者数はそこを打って、ちょっと回復傾向ですね、まあ、ややですけどもね、回復傾向かなっていうことですね、はい、まあ、コロナの方がまた収まっていけばまた増えていくのかなと、はい、まあ、今そういう意味では今のこの状態というのはこう目指し時といいますかね、まあ、合格率だけを見ればね、まあ、昔はね本当に私なんかが受験した頃は合格率 3% 切ってるって言われてたんですよ、うん、2.8 とかね、うん、だから私はこれは受験者数2万超えてたから、うん、うん、それで合格者数今とかあんないから、うん、だから当然合格率はもっと低かったですね、そうですね、はい、はい、まあ、だから合格率だけ見れば昔より倍ぐらい受かりやすくなってるかもしれんけども、そうですね、はい、はい、で、こちらが平均年齢というところですね、うん、はい、はいはい、まあ、このあたりはまあ参考程度にというところで、2018年の80歳がすごいんだよね、私もそうですね、この人知ってるんですよ、合格祝賀会に見えてね、それでねお話ししましたけどね、80歳ってのはねちょっとね、まあ、あの方だけじゃないですかね、あとまあ70代の方がこうやってねありますけどもね、あれはもう本当ねすごいし、格尺となさっていてね、すごい人でしたよ、もう80代だとびっくりしましたね、すごいですよね、うん、この人は最低年齢も19だったんだね、大体20歳なんですよね、最低年齢です、19っていうのはねちょっと珍しいです、高校出てすぐでしょです ね、もう高校出て1年目にも受かってるっていうのはこれもちょっと珍しいですね、そうですね、大体20歳っていうとね、まあ、ほら高校卒業して2年目に受かってるって、ね、そうですね、それはまあ、あるんだけど、19歳で受かりましたっていうのもちょっと珍しいかもしれない、もうすごいですね、はい、高校出てすぐで、高校出て ね、うん、すぐで、すぐに受かってるっていうね、はい、うん、まあ、よっぽど勉強家なんでしょうね、そうですね、はいはいはい、でこちらが筆記試験の内容になります、はい、午前が憲法、民法、刑法、まあ、会社法、商法ですね、うん、まあ、問題数ですね、これは、ね、はい、まあ、これは多子択一式試験というのは5つの選択肢、あいうえおとかね、1、2、3、4、5、35問ずつなんですよ、ね、はい、午前の部分ね、午後の部分ね、で午後の部分は、うん、はい、記述式が不動産と商業で1問ずつあるということになります、はい、では次ですね、筆記試験には基準点というのがありまして、今年もつい最近先日、今年の基準点がねこの横の吹き出しにあります通り、午前が81点、まあ、これ、27問正解、午後は1問3点なんですね、はい、1問3点なんで35問の105点満点とこういうことになってます、はい、で27問81点とこういうことですね、はい、はい、
で、午後が75点で25問。はい、そうですね。まあ、これ、去年に比べると、午後がちょっと3問ほど、基準点が上がって、まあ、毎年このように基準点っていうのは、年の難易度によって、前後しているということになります。で、ただ、この基準点っていうのは、午前の部の択一、午後の部の択一、で、午後の部の記述でそれぞれあって、さらに、総合点にもね、基準点、がありますので、まあ、これらすべてを満たすと、まあ、合格ということになります。はい、今はね、お上品な言葉使ってますけど、昔で言うと足切りって言うんですね、これね。はい、でありまして、はい、要するにこの、基準点っていうのを3つともクリアしないと合格の資格がそもそもなくて、うん、で、そこを1個でも欠けてるとダメなんですよ。うん、例えば午前の部がもう満点取りました、35問取れました、素晴らしい優秀ですとなっても、うん、例えば午後の部の択一でその基準点クリアできてないと、もうそれだけで不合格なんですよ。そうですね。なので、でそうやってその3つの基準点をクリアという条件を揃えた上で、で、総合点を上から順番に、うん、まあ、さっき言った600人程度のところまで取って合格と、はい、こうなるんですね。はい、だからギリギリのラインだと、たとえ総合点もクリアしていても不合格っていうこともあり得るというのがギリギリのラインって、すべて基準点、うん、確率とかがね、基準点ギリギリ、だから基準点をね、3つともギリギリでクリアしている程度だと総合点の最後のところで落ちますね。はい、なので、まあ、やっぱり基準点を少しでも上回るというのが一つ目標になります。はい、まあ、なるべくたくさん上回りたいっていうね、それでそうすると総合点がね、やっぱり良くなってきますから。そうですね。択一で、はい、稼ぐことができると大きいですね。うん、択一がね、はい、記述式はちょっとまあ、うん、そうですね、やっぱりちょっと、うん、計算しづらいんですよ。問題についてね、そうですね、1問ずつしか出ないんで、うん、確実に取れるっていうのはなかなかね。うん、採点基準もあんまりはっきりはしてませんので、まあ、そうですね。はい、択一で基準点クリアの上にこの上乗せをしておいてね、それで午後の部はギリギリ基準点クリアでももう合格できる状況を択一で作っとくっていうね、はい、それ私なんかやっぱりこの、確実に1回で受かりたいとかね、次は確実に受かりたいとかっていうのは、そういう方向性でね、まあ、努力するといいんじゃないですかっていうようなことはよく言ってますけどね。はい、まあ、この吹き出しにも書いてありますけど、やっぱり択一を基準点クリアしないと、いくら記述でこう満点に近いような答案が作れても、それは無理ですよね。やっぱり択一がすごく大事になってくるというのが司法書士試験の特徴でもあります。はい、で筆記試験の、こちらの目標得点ということで、まあ、基準点があるで、どこまで取ればいいのかという一つの目安になりますけどね、やっぱりこの目標を明確にっていう風で、学習を始めた方がよろしいかなと思いますので、やっぱりまずこのように、基準点だいたいね、だから択一で午前午後35問35問なんですけど、仮にこれを30問ずつ取ったとすると、うん、もうそれは基準点は超えていますし、そうですね、で、60×3 で180点あるんですよ、うん、ってことは最終合格まであと26点で足りるんですね。これがだから私さっき言ってたやつで、筆記試験の基準点っていうのはまあ大体 4,50 点じゃないかと思いますね、うん、そのぐらいなんで40点ぐらいですかね、年によっては30点ぐらいのこともありますね。うん、ですから、まあ、そこまでいくとね、午後の部の、記述はもう択一クリア、択一じゃない、基準点クリアだけで合格できるっていう、うん、そういうのがありましてね、だから、まあ、大体、まあ、午前の部、午後の部で、その択一で合計60、70、全部で70問あるわけですけど、うん、そのうち60問取れるというと、かなりの実力者でね、うん、まあ、そこまでいくともう合格はね、ほぼ手中というか、まあ、仮に筆記試験でね、何か大チョンボしちゃって、その年はちょっと失敗したとしても、翌年はまあ確実に受かるだろうっていうぐらいのね、まあ、そのぐらいあると、もうかなり上級合格者っていう感じですね。そうですね、うん、はい、はい、まあ、このようにまずやっぱり、うん、確実な合格という意味ではやっぱり8割を目標にしていきたいなというところが、8割だと70問の8割だから56問ですね。56問だとまあそうですね、筆記の方で基準点クリアだけではちょっと厳しいかもしれないですね、うん、ちょっとそこに上乗せがやっぱりないと総合点が足りなくなってくるかもしれないですね。はい、はい、まあ、大体このあたりのラインを目指して勉強を進めていきたいなというところですね。はいはいはい、ではここからは、具体的にジャイアントオートマチックの講座の内容とかについて踏み込んでいきたいと思います。
まずはこちらですね、暗記の負担を減らして、まあ、やっぱり単なる暗記となるとやっぱり勉強もちょっと面白くないということで、まあ、短期合格を目指すヤンオートオートマチックの特徴になります。まあ、ここはもうやはりヤンオート先生にいろいろとこのあたりについてお伺いをしていきたいと思いますが、まず一つ目の、はい、ツーウェイ学習法について、あのね、法律っていうのはあのなんか理屈でね、なんか難しい用語使ってガチャガチャやって論理的にやってるように思うんだけれども、あの裏にあの生身の事件がありましてね、で誰と誰さんと誰さんがこういう事情でこうやって戦ってるんですっていうね、あのそれぞれ自分の正当性を主張してですね、で、まあ、あの裁判官を納得させようとこういうことになるんですけど、その元となっている紛争っていうのがありましてね、でそことね一緒に勉強しましょうっていうのが通例ですね、うん、じゃないとね理屈だけやっててもなかなか中身がね何やってるのかよく分かんないんですね、うん、はい、ということで、それが通例と、いうことですね、うん、はい、はい、で次はこのウサギと仮面、これはね、私暗記っていうのはね、あの嫌いなんですよ。私、自分がね、勉強していく上で、昔から暗記って嫌いなんですよ。だから、ただ暗記しましょうとかっていうようなところね、あの、まあ、もうずっとね、もう大学の受験時代から私はそういうの嫌いでね。うん、で、やりたくないんですよ。で、やりたくないんで、で、司法書士の受験をした時もやりたくないんですよ。やりたくないんですよ。で、そこでどうするのっていうことでね、あのよくあのこれはそこで私このウサギとカメってことをね言うんですけれども、どういうことかっていうと、これがまああの最高の記憶法なんですね。皆さんウサギとカメというまあそのありますね、童話がね、はい、はい、でこれが競争するわけだ、でどっちがあの山の、ね、上、どっちが先にとと到達するかと、こういうことになるわけですけどもね、うん、はい、ウサギはもうなんだ亀みたいな足の遅いに負けるわけないということでね、で昼寝かなんかしている、そうこうしているうちに一歩一歩ずつではあるけども、うん、着実にですねその亀さんがですね、でウサギが起きた頃にはもうゴールしていたと、こういうで亀さんが勝ったと、でまあこういうことですね、でこのことでね、まあまあ、裏に思想があるわけですね。要するに、まあ、あのいくら能力が長けていても怠けているとね、うん、あの勤勉な、要するに勤労の美徳というね、あのそういうことをあの裏に潜んでいる童話なんですね、うん、でその勤労の美徳っていうのが思想にあたるわけで、このウサギとカメっていうものについて皆さんですね、どっちが勝ちましたかっていう話なんですけれども、これ皆さん誰でも赤目勝ちましたって答えられると思うんですけれども、このどちらが勝者かということをですね、皆さん覚えようとしたこと1回でもありますかって話なんですね。ないはずなんですね。これはだから子どもの時にまあこんなことで、例えばお母さんからこんなまあ童話の本かなんか見てね、はい、こうだったのよっていうか、あ、そうだったんだとこういうことでね、覚えようと思ったことは一度もないですね。それからあともう一つはですね明日までに忘れてこいってことができるかって、ここが肝心なところでね、じゃあウサギとカメとどちらが勝ったか、明日までに忘れてこいって言われた時に忘れられないんですよ、うん、だからこれが最高の記憶だって言って、覚えようとしなくても覚えている、忘れようと思っても忘れられない、じゃあなんでこれができるのかっていうと、裏に勤労の思想があるからなんですよ。でそのことをみんなは知ってるから、ああ、あの話は亀が勝つ理屈だとこうなるんですね、でそれを法律の世界に応用するわけですよ。ですからまあ、その前提としてまずウサギっていうのは足の速い動物、カメっていうのは足の遅い動物ってことはあるんですけれども、まあ、そういう前提となる法律 の、 その基礎っていうのはまあもちろんあるんですが、まあ、それはある程度常識になった時点で、でこれはこの条文はこういう思想が入ってるっていうね、この制度はこういう思想が入ってるっていう、そこまで理解するんですよ。そうするとこれはこうなるはずだっていうことでね、あの今言った状態が訪れるんですよ。覚えようとしなくても覚えられる、忘れようとしても忘れられないですね、はい、これをですねやろうっていうのがウサギとカメ方式ということでね、だから私はよくね、あの講義の中で皆さんに理解してくださいね、理解を深める、これが大事だとこういうことを言ってましてですね、覚えようっていうのはね、あのこれはね、人間の本性に反するんですよ。よく私はそう言うんですけどもね、よくあの学校の先生がね、教え方下手な人はね、はい、来週の何曜日試験だぞと、ここからここまで覚えてこいってやるんですよ。でそれがね負担なんですね、はい、あのね人間の頭っていうのはね、今この時を楽しく生きるためにね、あってね、過去のことはどんどん忘れた方が健康なんですよ、
だからあの昔どっかの、ね、映画で、ね、誰かが言ってたんですけどね、うん、あの明日のことは分からない、昨日のことは忘れたっていうね、これがね、うん、最高の幸せなんですよ。あ、そうですね、うん、で子供なんかみんなそれで生きてるわけ、はい、明日の心配なんかしたことないしね、昨日のことはもう忘れてるしね、今を精一杯楽しくやってるんで、だからね、誰でも子供の時って楽しい、うんうん、ところがね、大人になるとね、先のことを心配するでしょ。で、昨日過去こんなことがあった、こんなことがあったって飛ばれて、ああ、なんて気合って悔しくてしょうがないとなってくるでしょ、だからね、結局今も精一杯生きてないから楽しくない。ってことはね、過去のことは忘れた方が幸せなんです。だから過去のことは忘れた方が幸せである人間について対して、過去のことを忘れるなって、これが矛盾してるんですよ。だからみんなね、あの勉強ってのは苦しいっていうね、勉強ってのは苦しいもんだっていうね、そういう発想がね、 誰もね、深層心理の中にあるの。これはね、要するに、ね、そう、学校の先生が悪いしね、それから中学受験だとか高校受験だとか大学受験だとかって、そういうようなものがあって、でそこでやっぱり覚えろ覚えろってやられるんですよ。あ、そうかと、勉強ってのはこんなに苦しいものなのかと、自然に反することをやらされてるから苦しいんだよ。だから私はそれもやる必要ないって言ってる、そんなものは。なのはやる必要がない、ただ理解すればいい、ただ理解すれば、あのそのなんていうんですか、そういうあの忘れようとしても忘れられない状態がやってくるから、これはこうなる理屈だっていうふうに、ね、なってくるんで、そういう状態を作っていこうじゃないかっていうのが、このオートマチックっていう言葉もそうなんですよ。このオートマチックっていうのも、私最初の本書いた時にね、あの合格のための自動操縦っていう意味なんですよ、はい、で私がだからそういう形で、自分が暗記が嫌いなん で自分の受験時代にこれはこうしたら、あの別に覚えようとしなくても覚えられるっていう方式をずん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 、そのそういう発想で自分が学習していったわけ、だから自分が合格したところで、あ、これはこの方式をみんなに伝えれば、自分がやった方式を伝えれば、私は暗記なんかしてないからだからこの方式を伝えればね、あの暗記をしなくても合格できるようになるだろうということで、でね、それがね楽しいっていうことにつながってきてね、そこがね、発想の転換でね、みんなね、勉強苦しいと思ってるんだけどね、勉強実は楽しいんだね、そういうことでね、あの理解するっていうのは楽しいんですよ、だからね、あのやったのがね、あのオートマチックです。だからそういう、あの私が受験時代に作ってきた学習法を、伝えてるわけね、そうすると楽しくいける、はい、これがね、あの私があのあの一番ね、受験生のみんな合格したね、もうオートマであの合格した人もほとんど非常にもう、あのこの本出して20年ぐらいになるかな、もうね、ものすごいあの膨大な合格者出してます、このオートマチックは、はい、でその一番最初にそのオートマチック作った時に、私はそうやらない、ちょっとね、あの全国暗記をしたことがあるんですよ、はい、あちこち行ってね、あちこちあの でどっか神戸かどっかだったんですかね、はい、どっかで、まあ、そあのまあ話してね、あのですね、その頃はね、そんなね、これほど難解な大変な試験がね、楽しくなんか受かるわけないでしょっていう反発があったんですよ、そう受験生の皆さんの間に、山本さんはね、楽しく受かるなんて言ってるけどね、これほど難しい試験についてね、楽しく受かるわけないでしょっていうね、そういうね、反発だったんですよ、なんとなくムードとしてね、でそういうこと実際に言う人もいたし、今これほど死ぬ思いをしてね、苦しい思いをして、こんなに頑張って勉強してまだ受からないのに、なんで楽しく受かるんだって、ありえないだろうっていう、で昔はね、割にそういうね、なんていうのかね、あの司法書士のね、受験業界もね、あの要するにあの歯を食いちばってやれとね、もうそうね、でもうあのもう寝る間も惜しんでやれと、それが受験生というものだというようなね、こうね、そういう風潮だったんですよ、前、だから、私はそう言ったんだけどね、その大人はね、やっぱりこうだんだんあの普及してくるとね、受験生の中でね、確かに楽しく受かりましたってのが出てくるんですね。それでね、私が言ってることの信憑性がだんだん出てきたわけだと、そうか、あの合格したというのは、なるほど、オートマチック、はい、私楽しく合格できましたってね、実際にね、受かってね、言ってくれる人がどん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 出てくるわけ。それでね、あの私はやっぱそうだろうって、そうだろうって言って、
言ってるわけね。やっぱり勉強する以上、やっぱり楽しく勉強できるとやっぱ一番いい。あ、それがね、集中力につながるんです、はい。勉強っていうのはね、集中力が大事でね、楽しくやってることはね、集中するんですよ。はい、そこがね、発想の一番の発想の転換はね、そこが大事なところでね、みんなだからさっき言った最初に説明したようにね、受験だなんだとかってね、あるいは学校の先生の教え方が下手なもんだから、勉強ってのは苦しいもんだっていう、そういう観念がね、心の奥底に、ね、こう石の塊のようにあるの、誰でも、ほとんどの人にあるの、はい、だけどそれが発想の転換でね、あ、勉強って楽しいじゃんっていう、そこに持ってくるんですよ。そうするとね、もうコロッと変わってね、それで、ああ楽しいものだと、あ、思ってやると本当に楽しかったですね。だからそれやっぱりこの覚えようとかって自然に反することやらないで、はい、何が書いてあるのかを理解することに集中していくんだよね、はい、そういう形で、はい、やっていくといいんですよ。だから私よくね、勉強と遊びを区別するなってこともよく言うんですよね、勉強と遊びを区別するな、みんな遊びってのは楽しいもの、勉強ってのは苦しいものって観念がね、誰の心の中にも大抵あるの、ところがね、これ実は、ね、同じものなんですよ。なるほど、なるほど。実は同じものなんですよ。だから、そうね、まあ何でもそうなんですけど、皆さん何でもなんか趣味とかあるでしょ、なんか何でもいいんですよ。例えば女の人だったら料理が趣味だとかね、好きだとかね、やっぱりそういう人っていうのは詳しいんですよ、いろいろ、だからこの場合はこういうものを作って、これでこれでこうやってとかって言って、いろんなレシピとかも知ってて、いろんなことやって、要するに自然に勉強してるの、でそれを苦しいと思ったことないでしょ。ないですね。ないでしょ、で、まあ、例えばそうだよね、男の子なんかだったら、例えば車なんかに めちゃくちゃ詳しい人がいてね、どこそこの会社はこういうもの出して、こういうもの出してて、こういうような会社があって、これはこういう性能でこうなってて、こうなって、ここはこうでこうでとかって、むちゃくちゃ詳しい人いるじゃないですか。その人も車の勉強するの、それだから、それ本人は趣味なんだけど、そこには勉強の要素が必ずあって、で、勉強したから楽しくなってくるんだけど、その、まあ、楽しいから勉強したとも言えるし、それを苦労だと思ったことはないでしょ。ないですね。でも片っ端は車博士になってるし、片っ端は料理博士になってる、何の苦しみもなく、ないですね、それがなぜ勉強でできないかってできるんですよ、で私はそれを言っていて、はい、それがオートマチックですね、はいはい。でまあ、そして、まあ、合理的学習法と解放とありますが、このあたりはまたカリキュラムでこの後、見ていきたいと思いますので、はい、はいはい。でまず山本オートマチックの初学者対象コースについての概要なんですが、まずは基本はこの20ヶ月総合本科生や 1.5 年総合本科生、1年総合本科生、こういうことになります。あと、まあ、即習本科生というのも、ね、ございますが、一番下の吹き出しにありますように、これは学習開始時期の異なる複数のコースということで、まあ、今回ご紹介するのは、これから学習を開始するのに適した20ヶ月総合本科生、まあ、この20ヶ月になると2024年の合格目標ということで、まあ、じっくり取り組もうということです。でまあ、即習本科生、ね、まあ、これはこれから9月から、受講ということで、まあ、こちらは来年の本試験、目指すということになります。まあ、で内容とか、ね、講義の回数自体には大きな違いはないので、まあ、いつの合格目標でいつからスタートするかと、まあ、その違いになります。要するにみんなが、ね、いつ合格したいかによって、はい、それとね、まあ、このね、即習本科生っていうのはね、まあ、1年ないんですよ、もう来年の7月が試験だからね、なのでちょっとね、時間に余裕があるというかね、専業受験生になれる人、要するに例えば月曜日から土曜日までね、月曜日から金曜日まで会社に8時間行かなきゃいけなくて、で通勤時間も含めて、まあ、10時間10時間取られちゃって、で、まあ、土日は一生懸命勉強できるけどぐらいの半の人は、このね、即習本科生っていうのはね、無理がありすぎるんですよ。だからやっぱりもう受験勉強はね、私なんかの受験時代はそうだったんですけども、もう勉強しかやることがないっていう、そういう人だとね、もう来年受かっちゃおうと思ってこれやるっていう手があるんですね。で、じゃあそういった今言ったね、会社勤めしながらとかね、そういう人だったらこっちの20ヶ月ぐらいのことで、ちょっと合格の目指す年度、来年っていうのはちょっと厳しいんで、まあ再来年に持ってって、じっくりそこに向けて、やっていくっていうね、そういうような発想をしたらいいだろうなって思うんですよ。だから、まあ要するにやるべき勉強量っていうのは変わらないんですよ。
だいたい私は1800時間の集中した勉強が必要だってよく言ってるんですね。これはあの私があの私はね 半年間の合格受験期間で十分合格力つけたのね。でどうやったかって言って1日10時間やるんですよ、はい、1日10時間集中して勉強するの、それを半年続けるんですよ。そうすると月に300時間でしょ、10×30 ね、うん、でその6ヶ月だから1800時間なんですよ、はい、だから1800時間集中して勉強すれば合格する力つくよって言ってるんですね、はい、だからその集中した1800時間をその取ることがね、まあ、あの勉強だけやってる人だったらこの9月からやったってできるんですよ、はい、うん、だからそこを言ってるわけ、うん、はい、はい、まあ、そこはちょっとこの後また出てきますんで、またそこで、はい、詳しくお聞きしたいと思います、はいはいはい、あのちなみに12時半になりましたので、ああ、はい、あの、はい、質問のある方はぜひ、質問を、入力お願いいたします。では続きまして、今度このカリキュラムになりますが、これが初学者対象コースのカリキュラムで、まあ、インプットとアウトプットを、まあ、効率よくバランスよくまとめた形でカリキュラムが作られています。でこちらが少し詳しく分解したやつなんですが、まあ、最初に民法不動産登記法を学習して、まあ、商法商業登記法これを学習する。でその途中で基礎演習が挟まれて、次に記述式の講座、こちらは民法不動産登記法で学習した内容が、ベースとなっての問題演習形式の講座で、この後マイナー科目ということで民訴系の講座が順次、年明けにかけて、進んでいくと。で、そして記述式の商業登記も年明けにあるということになります。ちなみにあの講座をこう受けようかなっていう検討している人に向けて、例えば先生から講座を受ける際、講義を受ける際にはこういうことに注意するといいよとか、こういうことを心がけて受講するといいよっていうのが何かあれば。あ、心がけですか。心がけでも何もいいんですけど、あの、あ、まあね、あの要するにあの本を読んで読学する人もいるんですけれども、うん、やっぱり本全部は書けないんで、まあ、そこをあの口でこうやってペラペラ喋りますんで、まあ、そういう意味で行間をねやってる感じですね、はい、ですからまあそれは理解っていう意味から言えばね、あの講座を受けてもらった方が早いですよ、ですのでまあそうですね、はい、基本的にあの私の場合はその最初に合格までにその講座っていうのはやっぱりあの当時の先生のを受けてるんですけどもね、はい、あのそれは、やはりね聞いた方が理解が早いんですよ。そうですね、うん、理解が早いんです、はい、で自分で言うのもなんなんですけど、まあまあ、当時の先生のことっていうこともあるんですけども、こういった受験業界の、講師やってる人っていうのは教えるのうまいんですよ。うん、で私それあの受験時代の東大受かるの一回落っこちましてね、あの当時代々木ゼミナーとかやったんですね。その時にね、あのこ、まあ、あの著名な講師陣がいるわけですよ、ああいうところは。そうですね。で、面白いんですよこれはまた。もうねプロなんですね、やっぱりね、あの教え方がね。うん、やっぱりね、あの言っちゃ悪いですけども、あの学校の先生の日ではないね、うんうん、もう全然面白いしね、全然深く教えてくれるんですよ、うん、って俺は知ってたからね、うん、だから私もあの司法書士のね受験するときに当時の先生、まあ竹下先生ですけどもね、うんうん、この、講座をね受けましてね、うんうん、それでやっぱり話を聞くとね、やっぱり処理やってるの全然違いますね、うん、だからそれであのポンポンポンとこうね理解力が進んでいくんですよね、はい、はい、ということがありましたね、はい、ありがとうございます、はい、まあ、基礎演習2回があって、そしてここからの直前期に向けて、いきますけど、テクニカル分析講座で、まあ、仕上げということで、あとは本番の直前期では当練や模擬試験を、受けて、まあ、実践に取り組んでいただくと、まあ、そうですね、最後はもうね本試験っていうのね、はい、試験の問題が解けるような試験と同じようなね、はい、に問題作成班が早稲田のアタックにはありますんで、はい、そこの人たちが、まあ なるべく本試験に似せた問題を作ってきますんで、はい、でその似せた問題を本試験の時と同じ時間内で解いていくっていう、まあ、その訓練を最終的にはやるんですよね。そうですね、はい、でこちらがあの山本大友シリーズの書籍の関連の、ですね、はい、
まあ、あの、ま、ちょっと見ても何のこっちゃかさっぱり分かんないと思いますね、うん、これそうですね、はい、まあ、オートマシリーズにはまあ、さまざま。まあ、いろいろありますってことですけどね、まあ、あの、丸一に書いてあるね、この宅地権対策っても書いてあるんですけど、まあ、これも一応そう区分してるだけでね、うん、もちろんこれを やることによって、記述も解けるようになるんですけども、はい、あの、丸一のオートマシステムっていうのは、これが よくオートマの本体って私言ってるやつで、まあ、あの、基本書ですね、一番のね、はい、これが一番軸ですね、軸ですね、はい、丸1がね、でそれからあとは7ですね、この記述式対策もちゃんとやっとかないと、とてもあの対応できないんで、はい、丸1と丸7ですね、これはもう、必須ですね、はい、合格しようと思ったら丸1と丸7は、そうですね、私の本で合格しようと思ったら丸1と丸7は必要です。はい、あとはまあそれをまあよりこう肉付けしていく意味で、ひな形であったり過去問であったり、まあプレミアシリーズであったり、まあさまざまこういったシリーズで、まあ、だからあとはあの周辺のね参考、はい、っていう感じで、まあ特にこのまあ8とか9とかね、この辺はもう手元においての参考資料みたいな感じですね。はい、で、2と3はどっちかはやった方がいいだろうね。これは問題英習なんですね、はい、択一レベルでの問題英習なんです。はい、でオートマ本体の中にもあの問題あの、入れ込んでるんですけれども、うん、まあそれだけで受かっちゃう人もいるんで、だから丸2丸3が必須とは言えないんですけどね、うん、これやらないで受かっちゃう人もいるんですよ、だけど、まあ、やった方がいいでしょうね、はい、ということでね、丸2丸3っていうところがね、はい、テキストありのコースで全ての書籍がついてくるわけではないので、はい、その点はご了承ください。あ、まあそれはね、はいはい、まあ、例えば過去問集とかはご自身でご用意いただくということになります。ごめんなさい。で今度はこちらの、講座申し込んでいただくと問題アプリっていうのも、こちらサービスとしてついてきますので、こちらをダウンロードしていただいて、これの日々の、アウトプットなんかで、ご自身で自習していただけるとよろしい。あのアウトプットっていうのはね、あのインプットっていうのはそのこう本読んでね、こう、はい、自分の中にこう組み立てていく期間のことだね、学習対象期間をね、これインプット、アウトプットっていうのは問題を解くことなんですよ。それを問題を解くことに使えるかっていうんですね。だからアウトプットって何って問題を解くことです。はい。まあその際にこの問題アプリを活用してもらえばと思います。はい、まあ特に仕事ある方はこういったもので隙間学習に役立ててほしいなと思います。では次はコース選択と学習期間の長短のそれぞれのメリットやデメリットなどということで、まずっと見ていきたいと思います。まあ、ゼロから始めるコース選択について、まあ、先ほど山本先生もちょっと触れていただきましたけど、そうですね、今からやるとどっちかなんですよ、今からね、はい、あの始めようって言うとね、で、まあ、これについて、そうですね、まあ、過去ね、あの 法学部かなんか行った人は有利ですかとかね、全くの初心者なんですけど、大丈夫ですかとかね、あのそういうことを聞かれることもあるんですけど、何の心配もいりませんというふうにですね、はい、法学部出身だからちょっと有利にもならないですね、多少はあるかもしれないけどね、なんかその言葉聞いたことあるねっていうぐらいにはなると思いますけれども、まあちょっとあの法学部でね、あの普通になんかこうあのまあチャラチャラっと卒業した程度のね、生半可な知識が通用する試験じゃないんですよ。そうですね、うん、で理科系の人でもね、なんかこうパッパッパってこうね、あの理科力早いしいますし、ね、いますね、うん、割と理科系の人ってね、文化に転校した時にね、あのスススって言ってる、そうですね、むしろね、なんかこう文化の人よりも鋭いとこついてくるねみたいなのあるんですよ。ありますね。うん、だからね、そういうのもね、出身の方で一発合格、OK ですね。じゃあ、それじゃあ学歴が必要かっていうと、そんなこともなくてね、ないですね、中卒で受かってる人もいるしね、はい、高卒で受かってる人もいるしね、はい、もう全然関係ないから、関係ないですね、うん、はい、やる気だけ。はい、うん、では、次に見ていきます。はい、で、こちらはあの司法書試験の、まあ、筆記試験日、まあ、これあの、まあ、例年7月の第1日曜なので、7月の第1日曜ということを想定した場合の、その本試験までの、まあ、残り日数、ね、試験日はこうなるでしょうね、なると思います、はい、まあ、来年であれば7月2日、そうですね、はい、再来年だと7月7日、はい、まだ発表されてないですけどね、これね、はい、なると思います、まあ、おそらく、ね、はい、まあ、今から始めるとなると、まあ、やっぱりちょっと来年となるとかなりこう時間というか日にちもねちょっと少なくなるよというところではありますね。あ、そうですね、まあ、やっぱりこのね、うんうん、はい、あのまあこれはだから、まあ、例えば下から2つ目だと22年11月2日に学習開始すれば243日っていう意味でしょ、うん、そうですそうですね、はい、はい、ということで、あのわざわざ数字を入れて、こういうのも考慮してこんな表まで作ってもらって、はい、まあ、こういうのも考慮して、まあ、どっちを目指すかなということでね。うん、だからさっき言った感じでね、はい、要するに、あの、まあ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 ね、
皆さんの環境によって。そうですね、うん、はい、環境とやる気によってね、うん、で、まあ、大体やっぱりこう一発合格者の総学習時間、まあ、平均的にはこんなあたりぐらい。あ、そう、じゃあ1800じゃないんだね。私は1800、まあ、多少個人差がね、あ、 のあるかなとは思いますけども、はい、はいはい、で、令和5年度、これも来年ですね、はいはい、目指す場合の1日の平均学習時間を、まあ、目安として出したものがこんな形です、ね。こんなことまでやったんですね。まあ来年っていうことであればね、はい、これ来年だよね、20年か。これ、まあ、うん、もちろん毎日やってる話ですよ、これね。そうですね、はい、1日平均、まあ、休日なしで単純平均出すと、うん、まあ、9月1日からスタートっていった場合に、まあ、例えば2000時間で、とすると、まあ、1日、まあ、大体6.6時間ぐらいが必要かな。7時間を続けていけばってことですよね。はい、はい、これはまあね、まあ、時間捻出できるかどうかと。これは本当にやるかどうかっていうのがね、うん、あって、もう例外作っちゃいけないんで、基本的に。もうその例外作るとね、あの人間ってどんどん怠け出すからね。だから、私なんかもその1日10時間っていうことを決めてね、うん。で、休みはね、月に1回って決めたんですよ。うん、月に1回だけ。で、その日はもう、なるべく何もしないでいましたけども、うん、うん、だけど、それ以外はもうね、盆も正月もないんですよ。まあ、盆はなかったですけどね、11月ぐらいに始めて、翌年試験だからね。正月。はい、正月は実際に山本先生のこのスケジュールを見てみましょう。はい、正月はこんな感じで。あ、私のの作ってくれたのかな。これだから正月もやるんですよ。元旦もやるし、2日もやるし、3日もやるしね。うん、で、このポイントはこの朝のね、朝早くからの時間っていうのは。あ、そうそう、これはね、朝がいいんですよ。まあ、これができる人はね、やったらいいですね、朝はね。うん、これがね、なんかこう、人生先取りってやつなんですよ。うんうん、人生先取りってやつでね。もう、5時から、まあ、8時ぐらいまでね、こうパッとこう、まず3時間やっちゃう、うん。この間っていうのはね、非常にね、こう、爽やかなね、うん、空気が爽やかでね、そうですね、世間も静かなんですね、はい。だからね、非常にはかどるんですよ、ここが。うん、で、その後食事とっては、私当時、早稲田セミナーの札幌校でビデオブースで聞いてたから、うん、それをまあ、例えばこういう感じでやると、うん、もう午前中で7時間まで行ってるでしょ。うん。で、そうするともう余裕が出てくるんですよ。うん、あとたったの3時間かと。こういうことになりましてね。うん。うん、これが人生先取りですよ。で、1時半から4時半まで。で、5時には家帰ってってことでね、この、まあ、17時から18時、19時、そうですね。この辺はもう食事も含んで自由時間で、うん、まあ、ちょっとまあ、ポロッと晩酌して、でなるべくくだらないテレビを見るんですね。はい、というわけでね、要するにこのね、10時間の勉強ってのは何かっていうと、これ私にとっての限界なんですよ、うん。で、集中してやりますから、このぐらいやるとね、もうあとね、やりたくないんですよ、うん。で、そこでもう限界来たらもういいやってことで、で、もうやることはやったって満足感があるんですよ、この5時ぐらいからは。うん、ね、今日の分はやったと、うん、でここから先だから自分のこう楽しみ時間っていうのがあって、うん、もうここはもうね勉強のことなんか考えないんですよ、うん、酒飲んでね、うん、でなるべくくだらないテレビを見るってもうね頭使うことはしたくないからここは、うんうん、だからなるべくバカバカしいことやってるテレビ見てましたね、うん、うん、で当時ね、だからね、北海道に行ってね、北海道なんとか放送っていうのがあってね、うん、こんばんらっていうね、そういうテレビ番組があったんですよ。こんばんら。こんばんら。で、そこでね、なんでそうかっていうとね、当時ね、その確かに高田優子とかっていうね、アナウンサーの人がいてね、はい、でその人がね、アナウンサーなのに滑舌が悪いんですよ。で、こんばんはって言えない。で、こんばんらになっちゃうの、うん。で、それでね、もうしょうがないと。もう高田に合わせようということでね、じゃあこれからこんばんはじゃなくてこんばんらって、そういうふうに言わせようじゃないかということでね、日本全国こんばんら計画っていうのを作ってね、でそれで外に出てってね、例えば札幌駅のね外を歩いてる人たちにね、こんばんらとかって言ってね話しかけて、ね、じゃあ皆さんもこんばんらって言ってください、一緒にこんばんらやりましょう、こんばんらってやるんですよ。おかしいでしょ。そんなんなんですね、うん。そういうの見てたんですよ。それをね、ケタケタ笑いながら私は見てましたね。いやー、北海道のテレビ面白いなと思って。うん、はい、なるほど。日本全国こんばんら計画。はい、ま、そういうのずっと、うん、あ、それを、そうそうそう、そう、もうだからその時間帯はそんなことやって。はい。まあ、そういう気分転換もやっぱり非常に大事ですよね。うん、もうね、勉強ある気ないし満足してるから、うん、だからね、朝からやるのがいいんですよ、うん。これがね、例えば19時ぐらいまでね、勉強やらないと10時間ならないってなるとね、うん、そういうね、楽しみがないんだよね。
やっぱりやることはやったっていう休息時間があったからね、でやるときはもうひたすら集中、そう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 、だからこの生活すごい健康的で見てくださいよ、もうね、はい、でね、もう一回やれって言われたら私喜んでやりますよこれ。だ全然苦しくないの別に、そうですね、楽しみもある、楽しいでしょ、ちゃんと酒飲む楽しみもあるしね、はい、で、これはもし令和6年度2024年の本試験を目指す場合の1日の、まあ、平均学習時間、まあ、今からやっぱり始めるので、まあ、じっくり、まあ、仕事されてる方には向いてるのかなという感じではありますね、はい、まあ、11月スタートだとすると614日ということで、まあ、1日3時間から5時間ぐらいということで、まあ、コツコツ続けられるかなというところですね、はい、まあ、まあ、簡単なモデルプランですね、令和6年度、まあ、このあたりはまあそれぞれの方の、まあ環境に応じて、まあ、週3回とか、仕事されている場合は、まあ、例えば休みの日に集中するだとか、まあ、このあたりをまあバランスよく組んでいただければというところの、まあ、一つの目安ですね。まあ、このあたりはオリエンテーションとかでも触れておりますので。今、あれでしょ、こういうのも西垣先生の方でいろいろね、対応してくれてるの、そうですね、開校前の、ね、はい、オリエンテーションは、はい、やってますので。大友で喋ってるのは私なんですけど、西垣先生がいろいろ受験生のね、そういうサポート全般をやってくれてるんで、はい、なんかちょっとこう、自分じゃちょっとよく分かんないなって人は、聞いてくれれば、はい、西垣先生と一緒に考えられるようなね、そうですね、そういうような、はい、ことも今はね、充実してきています、だんだんと。はい。はい、その後のオンラインフォローはちょっと後ほどまた説明します。はいはい、あ、これちなみに私のやつですね。はい、私仕事しながらっていうことで。これ西垣先生の学習パターンですね。はい。ねはいはい、まあでも私もやっぱり朝が早いっていうのは一緒なんですよね。はい、調子いい時やっぱ3時に起きて。ああ、3時、おお、すごいな。で、そこが4時から始める時もありますので。おお、なるほど。ああ、これはすごい。仕事に行くまでに4時間とか勉強できると非常に大きいので、お仕事やってる人はね、これができるといいですよね。まあ、だから帰ってから、眠いときはもう10時までやらないときもありましたし、あそうね、もう8時、9時には寝て、翌朝、4時、5時だとやっぱり、ね、8時、9時には寝ておきたいですよね。はい、なんで、まあ、仕事をされている方、可能であれば、この朝の時間を使うというのは、非常に私もおすすめかなというところですね。おすすめですね。これはね、朝やることやっちゃうとね、1日、本当有意義なんですよね。ですね、うん、はい、仕事してても、朝やったから、まあ、大丈夫かなっていう、うん、そうそうそう、精神的な安心感。やってるっていうのはね、やっぱりこう精神状態にいいんですよ。いいですね。はい。はい、まあ、長短それぞれのメリット、デメリットということで、まあ、これ、来年目指すとなった場合は、まあ、例えばその法改正の影響という点では、まあ、あまり受けにくいかなと。まあ、ただ、1年先になると、最近はやっぱりちょっと法改正が多いので、また来年になると、ちょっと変わってくる部分もあるよ。これはまあそうね、どっちでもね、ちゃんとどこがどう変わりましたっていうのは、講座の中でね、フォローしていきますので、で、はい、そんなに大歓声じゃないから、以降のね、まあ、ちょこちょこいろいろあるんですけど、来年、再来年、来年志向のもの、再来年志向のものありますけど、あんなにすごいものはないからね、だからまあ、そんなね、ここの改正運動のところはね、あんま考えなくていいですよ。それじゃあ、はい、そういうことは皆さんが考えなくてもいいように、ここがこう変わりましたとかね、必要なものがあれば、まあ、我々の方で全部お伝えしますので、はい、そこはもう受け身の姿勢で全然大丈夫です。はい。はい、で、こちらがさっき、山本先生もちょっと触れられてたんですが、オンラインフォローということで、はい、まあ、特に通信とかですとね、なかなか一人で勉強を続けていくというのは、なかなかこう山あり谷ありなので、まあ、基本山本先生が講義、担当されてますので、まあ、こちらを受講しつつ、私の方で、ちゃんとね、本試験までたどり着けるようにサポートという形で、まあ、オンライン、こういったズームを利用して、皆さんをサポートしているというとになります。一人でできるかな、私、根気がないから続くかなとかってね、こういろいろね、みんな思うんですよね。だからそういうところがね、今充実してるんで、はい、西垣先生の方にポンポンいろいろぶつけてくれればね、私は一人ぼっちとかって思わなくていいから、はい、という、そういうサポート体制です、はい、私が優しくサポートさせていただいてます、はいはい、まあ、普段こんな感じで、はい、まあ、私もなんかこういう資料を作るの結構好きなんで、あ、こういうのを、ね、作りながら、ねねね、皆さんの勉強をサポートさせていただいております、ね、はい、私も西垣先生の資料でいろいろ助かってるんです実はね
この戸籍も私が自作したんです、ね、いろいろなものとかね、こういうものとか、こんなものまで作ってるんです、すごいな、これやっぱ受験生知らないからね、今のうちに戸籍も触れておくと、なかなかね、実務でもあれなので、そうだね、戸籍の読み方っていうのはね、実務に出てからね、ちょっとね、勉強する、まあでもそんな難しくないけどね、まあコツさえ、一応ここ見るといいですよとの、こういうのもちょっと、ホームルームでご紹介をしております。除籍と改正言の違いとか、ね、いろいろあるんですよ、ありますね、その辺もちょっと説明します。はい、あ、そうですか。はいはい、まあこういう形で私の方でしっかり皆さんをサポートしております。では、質問の、ね、受付、ここからの、はい、まあ、受付はすでに、してるんですけれども、先にですね、ちょっと事前に質問をいただいているのがあるので、もし皆さんね、よかったら何か質問ある方は、ぜひ質問を、ね、この間にしていただければと思います。はいはいはい、まあ、時間もちょっとありですけれども、はい、まあまあ、まず、はい、事前の質問コーナーなんですけれども、はい、まあ、まず一つ目の質問ですが、勉強時間の確保や勉強方法ということで、まあ、これどうしたらいいのかなっていう質問の趣旨かなと思われますが、先生いかがですか。いや、若い54、さっき見たじゃないですか。これ上ですか。一番上です。一番上か。これ1、2、3ってことで、まず一番上です、ね。一番上の方ね。勉強時間の確保。これはそんなものやる気ですよ。そんなもん。だから勉強時間確保しようと思ったら、一番手っ取り早いのは朝早起きですよ。うん、ねえ、だって会社出るったってね、家出るの8時ぐらいでいいわけでしょ。だからそれまでにやっちゃおうって、その西脇先生のね、うん、今やったじゃないですか。これでやればいいしね。確保はもうこんなものはやる気だから。さっき私の月に1回だけ休み決めた、あとは全部やりましたって言いましたけど、うん、どっから1日怠けると人間ってそれが続くから、うん、そっちの方が習慣になってくるからね、うん、だからそんなものはやる気なんですよ。もうやるって決めたらやるっていう、ね、それだけですね、うん、でそこは自分に厳しくやっていくっていうのがあって、それが勉強時間の確保ですね。はい、勉強方法については今日だいぶやったじゃないですか、そのね、うん、ツーウェイだとかね、ウサギとカメとかね、あとは勉強ってのはね、やっぱりそのさっき喋ったことで、その発想の展開一番大事でね、うん、勉強苦しいことだと思ってるかどうかなんでね、うんうん、それをね、楽しいことにね、変えていくとね、うん、その発想の転換ができるとね、もう素晴らしいですよ。そうですね、それが一番大事じゃないかな、はい、方法そのものよりもね、うんうん、まあ、あといろいろ詰まったらオンラインフォローで私の方でもしっかりサポートはさせていただきますので、具体的に例えば勉強方法何から、ね、先にやった方がいいかとか、うん、例えばどの本先に使った方がいいかとかね、うん、そういうことはまだ読んでない本についての判断というのはできないわけだから、うん、それは西垣先生の方に聞いてもらって、じゃあ今の学習進路はこんな感じで、私としてはこの辺のところもうちょっと深くやりたいんだけど、うん、それにはどうしたらいいかと、うん、こう具体的に質問してくれればね、その時の最適な回をね、はい、彼が教えてくれると思います。はい、あとはもう本当にひたすら講義でね、しっかり、基礎の知識を学んでいただければ、はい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 、じゃあ次の2つ目の質問ですね、はいはい。オートマのテキストを学習した後、オートマ過去問出るところ、どっちを先に解いたらよいでしょうかってことですが、まあ、これどちらでもよろしいですけれどもね。あ、どっちでもいいですね。そうだね。どっちでもいいですね。そうで、ちょっとパラパラっとこう立ち読みかなんかしてみて、うん、こっちの方がいいかなとか、あっちの方がいいかなとかね、うん、自分でご判断なさったらいいんじゃないでしょうかね。うん、はい、まあ、特に出るとこについて言えば、これ、オートマ本体のテキストにもう従った配列で、問題形式でなっているので、まあ、往復は非常に、ね、しやすいかなと思いますし。出るところはね、うん、問題としてちょっと素直な出し方をしてるんですね。ですので、まあ、基本的なことってことであれば、出るところの方がね。うん、オートマ過去問はやっぱ過去問で出たね、要するに受験、試験委員の方がちょっとこの辺引っ掛けてやろうとかね、そういう問題もあるんで、そういうような一種のこう受験慣れするには過去問の方がいいかもしれないね。うん、はい、まあ、この過去問も、まあ、我々の方でこう勉強しやすいようにまとめておりますので、オートマ過去問はね、過去問っていうか、その問題っていうのはね、セットで必ずやんなきゃいけないものがあってね、うん、それを充実させてるんで、要するに同じようなことなんだけど、片っぽは丸で片っぽは×っていうね、うん、ちょっとした状況の違いでそういうのがあるんですよ、法律の世界。で、そこを受験、試験委員ってよく、ついてきます、ね。そう、ついてくるの、うん。同じことが書いてあるようなんだけど、ちょっと違うんですよ。で、片っぽは丸になって片っぽは×になって、こういうのね、よくあるんですよ。で、そこをね、把握 しないと、点取れるようにならないから、そこをね、やってるのがオートマ過去問なんですね。だから、そういう意味でね、使い勝手が非常にいいと思いますよ。そうですね、はい、普通の過去問集よりかはすごい勉強しやすく、ね、勉強しやすいです。何かがあったらこれがセットっていうのはね、うん、我々の目から見てあるんだけど、それを必ず連結してるんで、はい、
これも実際ね、一人でやってるとなかなかそういうのはできない、ね。うん、まあその自分の頭の中でね、こう似たのがあったけども、なんて、あ、これはこうで、これはこうなんだなってところね、自分で組み立てなきゃいけないんですよ。それはね、なかなか大変ですからね。まあそれはだから、本気で勉強してれば自分でもできるんですけども、はい、まあそれをもう、ある程度手助けで、もうこれ、これはセット、ここが違うんだよってやってますから、はい。はい、まあ、楽にね、やれると思います。学習が進んでいくと思いますね。はい。はい、なので、まあ、そのあたりのもう進行状況に合わせて、はい、まあ、使っていただけるといいと思います。はい、では、3つ目の質問にいきたいと思います。はいはい、私は54歳ですと、はい。先生の著書の多くを拝読していて、使用書士になることは現代最強の生き残り策であるも読ませていただきました。はい、まあ、非常に読んでいただいてますね。はい、ありがとうございます。で、先生が言わんとすることはよく理解できるのですが、はい、最近は記憶力の減退を痛感していて、この年から勉強して間に合うのかと思ってますが、どうですかということですか。健康状態が大丈夫であれば大丈夫ですね。ですから、まあ、先ほども言ったように、まあ、最高年齢80歳はちょっとすごいんですけどね。でも60、あとの方も大体70代でしたもん ね、だからね、60代の合格者って割にいるんですよ。だからね、そこはもう、なんていうのかな、そういう、まあ、記憶力の減退っていうかね、やっぱり若い時とちょっと違うよねっていうのは、それはあると思うんですけども、うん、それより理解力なんで、別に理解力が落ちてるってことはないと思うんですよね。うん、はい。ですので、私は基本的には、だから、記憶してくださいっていうのはやりませんので、はい。いろんな、そうですね、まあ、人生経験がね、法律の学習に生きることもあるんですよね。うん。うん、だから、そういうことでね、まあ、この年齢から勉強して間に合うのかと、うん、はい、間に合わした人はたくさんいるし、うん、間に合うと思いますよ、本気でやればね、はい、うん、大丈夫です、はい。はい、ということです。ぜひ参考にしてください。はい、で、事前質問もう一個あります。はい。はい、独学で過去問と模試で行政書士に合格したと。すごいね。はい、まあ、かなりきつかったですと。うん、きついでしょう。行政書士も難しいですよ。そうですね、はい。1年しか経ってないのに同じ問題を解けるかも不安なほど解放感で法学知識が曖昧だ。なるほど、なるほど、うん。もう二度とあの苦労はしたくない。はいはいはい。行政書士で独学の限界を感じましたが、山本先生の著書読んで分かりやすさに感じました。使用書士というさらなる挑戦の可能性が視野に入ってきた。で、山本オートマチックなら設定期間に効率的に合格できるでしょうか。有名講師の力は大学浪人時に体験しました。まあ、さっきの忘れた。ヨゼミですか。ヨゼミでね、ヨゼミの名物講師、あの頃すごかったね。面白かったですよ、本当に。はい、うん、で、いかがでしょう。まあ、これですね、よく行政書士頑張りましたね、はいはい、行政書士ね、私もね、受験したことあるんですよ、昔ね、うんうんうん、言うほど簡単な試験じゃありません、あれは、うん、よく過去問と模試でね、合格なさりましたね、うん、はい、独学ってのはすごいですね、うん、そうですね、はい、で、まあ、そうですね、まあ、さらに調査ということでね、はい、ですから、まあ、その行政書士はちょっと、まあ、かなりきつかったってことで、まあ、やや苦労というかね、うん、まだその勉強ってのは苦しいものっていうその中で もがいてた感じで、それでも、まあ、精神力が強いんで受かったっていうことだと思うんですけども、うん、先ほど言ったようにもうちょっと発想を変えてね、うん、面白い学習をね、それをね、心がけていただければね、いいだけの話じゃないかと思いますね。気楽にね、学習していただいて。そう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 、だからその、勉強ってのは楽しいものなんで、うん、そっちの方に頭切り替えてね、まあ、行政書士の時苦しかったな、苦しかった、うん、きつかったな、それ過去の話。うん。うん、まあ、それを、で、まあ、その、今、だから法学知識がね、曖昧になってますけど、うん、全然問題にならないから。はい、ま、行政書士とね、司法書士はね、やっぱり学習範囲がかなり違うんで、うん、で行政書士でちょっと民法とかやったと思うけど、行政書士の民法のレベルじゃ司法書士受かんないから、うん、で行政書士はあと行政法とかいろいろね、うん、司法書士ではやらないようなところが中心が入ってくるから、やっぱり別の試験と思った方がいいぐらい で、うん、でね、だからこれが曖昧になりましたって、こんなのどうでもいいんで、うん、まあ、ゼロからやっていただければっていう感じですね、うん、はい、なので、まあ、あとやっぱり講座のカリキュラムに沿って、まあ、学習していただければ、まあ、やっぱ効率的に学習はね、進められるかと思いますし。はい。はい、でしょう。だからもうね、うん、分かりやすさってことは分かっていただけるし、分かりやすいってことは面白いってことなんで、面白いってことは集中できるっていうふうに、こう、好循環が起こってくるんですね。はい。はい、というわけで。必ず合格ってわけにはあれですけどもね、うん、やっぱりその、本気、ね、やる気次第で、まあ、必ずってことは誰しも言えないです。ええ、まあ、合格、司法書士試験って結構、
ね、あの来年必ず受かりますっていうのは、ね、なかなか言えないんですよ。難しいですよね。なかなか言えないんですよ。それはね、やっぱりちょっとね、うん、あのまあ、うんふんの面がね、入ってくることもね、なんかないですけどね。まあ、少なくとも効率的に、やっぱり、うん、合格レベルまでにはね、達することは十分可能かなと。そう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 。はい、うん、まあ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 、2回ぐらいのうちには確実に受かるよねとかね、そういうようなレベルには、まあ、いきますね。はい。うん、はい、まあ、ぜひあの、はい、今後の、はい、まあ、受講等に参考にしていただければと思います。はいはい、では、ちょっと時間になってきましたけども、あと残りちょっとね、ご相イベント終了後の相談等について案内をさせていただきます。まずこちら、頼れるタッグの受講相談ということで、これからの学習どうしようかなと、始められる、いろいろ、まあ、検討されている方のための受講相談ということで、まあ、ただこちらはあのタッグの、ね、まあ、担当の者が相談に応じるわけですけれども、講師ではありませんので、まあ、学習の論点等に関する質問にはお答えいたしかねますので、その点はご了承ください。で、あの現在受講いただいている方はそれぞれの講座の質問制度に従って、学習内容と質問してください。で、こちらですね、私がですねオンラインで、これはあの特に、まあ、受験経験ありなしとか、まあ、そういうのを問わずですね、オンラインでのズームでの個別相談を今ね、開催させていただいております。一番下の吹き出しにありますように、この私が対応させていただく個別相談会の詳細はこの後このセミナーの終了後のアンケートに回答してくださった方に、改めて後日メールにて、個別相談会の、まあ、予約などだとか、まあ、そういったことの詳細をご案内させていただいております。でこちらの中にありますが、これはあの司法書士の資格取得に関する学習相談を目的としたものなので、まあ、学習上の疑問点に対する質問、まあ、この点はもう本当に、受講後ということになります。まあ、どういった講座を受講したらいいのかだとか、いついつの本試験までに合格するにはまあどういうふうに勉強していったらいいのかとか、まあ、そういったことになります。であとあの、個人的な法律相談、これはさすがにですね、あの実務的な相談になると責任も伴いますので、あのそういった相談は、まあ、お控えいただければということで、お願いをしております。であの最初にも申し上げましたが、すでに受講いただいている方は、それぞれの講座の質問制度に従ってそちらで質問をお願いします。で無料体験のご案内です。オンライン開講オリエンテーションということで、これはズームで私がやらさせていただきますけれども、9月9日に、実施予定ということになります。重要の日ですね、9月9日ね。はい、9月9日ってのはあれなんですよ、中国では尊重するんですね。っていうふうに私習いましたけどね。はい、で、これのライブ参加のご案内、予約受付はこちらのアドレスを参照してください。過去のアーカイブの配信もありますので、どんなことやってたのかなというのをご覧になりたい方もそちらを、こちらのアドレスをご参照ください。あとはオンライン学習、司法書士、セミナー体験セットということで、オンライン学習を体験したい、司法書士の業務を知り、実際に一部学習してみたい、早稲田セミナーの講義、教材、どの講師がいいか試したいという3つの要望にお答えする無料体験セットもご提供しておりますということなので、そちらのお申し込み手続きはこちらのアドレスから、よろしくお願いします。はい、あとはこちら、早割のご案内です。24年の合格目標、20ヶ月本科生、こちらが、現在8月1日から9月30日までが7万7000円のオフと、でこちら即週本科生になると6万円オフということで、こちらの割引制度もぜひ活用していただければと思います。はい、ということで、はい、本日の以上ということになりますけれども、はい、受講検討されている方に先生からまた最後にメッセージを。あ、そうですね、はい、メッセージですか、はい、はい、まあそうですね、これからいろいろ、まあ、時代が変わっていきますが、はい、まあ昔から言いますけどね、うん、そのなんていうかこうあの自分のね、その、あの、食い口のね、その能力ね、うん、というかね、資格っていうのはね、あの、これがあるとね、あの世間に入っていけるんですよ。それが結構大事でね、はい、あの昔ね、私なんかあの弁護よく知り合いの弁護士とね、あと税理士とね、
3人で酒飲みに行ったことあってね、うん、であの弁護士が言ってましたけどね、俺はねとかってね、社会性がないんだよ、社会性がないからね資格取ったんだよね、うん、とかってね、うん、とてもじゃないけどサラリーマンなんか通用しないしね、うん、とかって、自分勝手だからとか言ってましたけどね、うん、でただそれ私なんかもそうだけど、ただの山本浩二だとどこにも入っていないんですよね、うん、ただねそこに肩書きがつくとね、うん、弁護士なんとかとかねつくとね、うん、あの入っていけるんですよ、いろんなところに、うん、はい、それがね大きくて ね、 そうですね、要するにね、あの裸のな何の何べだとね、やっぱり社会がね、あのそれどんな人ってことを認識してくれるまでにね、うん、だから個人で生きていくっていうのはね、なかなかね、そこがあなた何やってる人なの、うん、へえってぐらいで終わっちゃうんですよね、うん、でなかなかそこに社会的信用っていうのを伴わせるところまでね、はい、やるっていうのはもう本当に努力して努力して成功して、うん、ある程度社会的になんかやっと知れて、やっとその人個人で仕事できるようになるんだけど、うん、そこのレベルがうんと資格持ってるとね低くて ね、 そうね、だから本当に駆け出しの弁護士であろうが、はい、駆け出しの司法書士であろうが何であろうがね、向こうは弁護士そのもの、司法書士そのものと見てくれる、うんうん、昨日今日なったばかりであったら、司法書士って名刺渡したらこの人は結構若いけど経験豊富な人なんだって向こうは思ってくれるんですね、うん、はい、それが大事。だからやっぱりこの ね、 ね、あの資格をね、はい、一本持つっていうのはね、うん、こう世の中をね、あの生き抜いていくためのね、うん、あの素晴らしい道具になるんですよ。うんうん、だからね、そう結構ね、あのそういうあの社会性のない人でもねとかって言ったら、あれはでもね、あの本人幻想してるんでね、うん、あのそれはやっぱり弁護士として必要な社会性は当然あるから成功してる人なんだけど、ね、はいはい、ですけどやっぱりね、あの。こう資格障害っていうのは基本的にはなんかね、あのサラリーマンになるための社会性とはちょっと違うんですよ。うんうん、あの好き勝手やっていいんですよ、基本的に。うんうん、はい、好き勝手やっていいんです。そこはやっぱりね、あの私は幸せだと思いますよ、だから、うんうん、資格障害っていうのは。そうですね。はい。まあ、あの、収入入ってくればそれ全部自分、まあ、税務署には払わなきゃいけない。収入入ってくれば全部自分のもんだしね。うん、給料もらってるわけじゃないから、はい、うん、そういう楽しみもあるし、ね、そうですね、うん、まあ、近く相続登記も義務化になって、より司法書士の、うん、そうですね、あれはやっぱり影響が大きそうなね、うん、あの日本人ってのはほら、なんていうの、政府がマスクしろって言ったらみんなマスクしてるでしょ、すっごい真面目な人たちだから、はい、だから相続登記義務化になりましたって言ったら、うちは掘ってるなと、どうにかしなきゃいけないんじゃないかとね、うん、こういう需要がね、とりあえず当面あの出そうですね、そうですね、はいはい、だからそういうようなこととかね、うん、あのまあ、基本的に登記そのものがなくなるっていうのはまあちょっと考えにくいですね。そうですね。はい、登記制度のものがね、はい、うん、ってこともありますし、まあ、登記だけじゃなくて他にもね、いろんな分野で活躍してると思いますので、ありますから、まあ、ぜひこの機会にね、まあ、うん、まあ、個人の再確認っていうところで、うん、それであの逆にビビっちゃう人もいるかもしれないですけども、うん、あのもちろんそれまでの間ね、既存の司法書士事務所にね、はい、あの、ちょっと就職させてもらって、はい、そこでスキルを磨いてからっていうのももちろんできますし、はい、またあの後継ぎを探している事務所もいますね、あるんですよこれがすからね、これね、あるんです よ、 すよこれがね、あの、うん、私の弟子がそうでしたね、私、うん、あの講座受けてた子です、うん、それがね合格してね、あの東京の、下町の方なんですけども、そこへあの事務所入ってね、でそこ の、 あの 親父さんがね、そこの事務所の年配の人で、そろそろ引退しようかっていう人だったんですよ、うん、で司法書士っていうのはあの要するにね、相続ができないんですよ、息子がいたとしても、たとえ立派な息子がいたとしても、それが司法書士試験に受からない限り、ね、後継ぎにさせられないから、もう年取っちゃって、そろそろこの自分が使った地盤を誰かに継がしたいんだけど、それがいないっていうのがね、もう、うん、わさかいます、うん、彼の場合そこにポッと入ってね、それでね、パッとこう引き継いでもらってね、で条件は一つだけ、そこの人が昔から雇ってる事務員が一人いるんですよ、で この人の生活をその人は心配してるわけ、自分が辞めたらこれ食っていけるかどうかっていう、うん、もう昔からあの勤めてる人だから子供みたいに思って可愛がってるんだよね、うんうん、だからそれを雇ってくれっていう、あ、うん、それが条件でね、うんうん、それでそこへポッとね、その地盤全部引き継いで、あの信用金庫から何からね、そこの、うん、先生の仕事全部、うん、あの引き継いでやるとかね、そういうこともできますからね、はい、そういうのもあります、実例があるんですよ、あります、でそういうその年取ってね、もう引退したいんだけどできないっていうね、あのそういうのね、あの結構まあ昔は田舎に多かった話だけど、今は東京もそうだろうね、だんだんね、世代交代が多くなってるイメージですね、うん、あの高齢化っていうのはね、やっぱりどこも進むんで、はい、うん、
まあ、そういった意味でも今本当にちょうど目指す時かもしれないということでだからね、まあ、いろいろ生き方はあるんですよ。だからそこは頭に柔らかくして、はい、やっていけばね、まあ、だから、ね、自分の再確できていくって結構楽しいんですよ、はい、もしまたそのあたりもまたいろいろ相談あればまた受け付けますので、はい、はいはいはい、ではね、ちょっと時間ね、過ぎておりますけれども、はい、本日は皆さんお越しいただき、はい、本当にありがとうございました。ありがとうございました。はい、それでは今日は以上ということで、はい、以上ということで、はい、またこういう機会がありますので、はい、さよならってこうやったらいいですね。では失礼いたします。はい、どうも、はい。